オリジナル演目マス釣り節句祭りバージョンです。魚野川にどんな面白い魚がいるのか楽しんでください。雪中の芝居塩沢歌舞伎保存会マス釣り、どうぞお楽しみください。これはこの辺りに住まいいたすものでござる。本日た天気も良いじゃによって魚野川にマス釣りに参ろうと存ずる。これは山一つあなたに住まいいたすものでござる。近頃流行りの AI とやらに仕事を奪われ、はてさていかがいたいたものかと思案にくるるうち、思わずこの塩沢の駅に降り立ったのでござる。塩沢といえば塩沢さんコシヒカリは言うに及ばず、有名な牧師通りには毎年多くの観光客が訪れるゆえ、きっと良い仕事があるに違いない。おう、幸い向こうから人がやってくる。何か良い仕事があるやもしれぬ。彼に物申とは何用でござる。見れば栗竿を担いでござるが、どこに行くのでござる。本日た天気も良いじゃによって魚野川にマス釣りに参ろうと存ずる。それは良いことを聞き申した。私は山一つあなたに住まいいたすものでござる。近頃流行りの AI に仕事を奪われ、ほとほと困っていたところでござる。どうかそのマス釣りという仕事を教えてはくださらぬか。それはまた殊勝な心がけ。古の健康奉仕も言うておる通り、何事も先達はあらまほしきもの。わしは釣りの名人なれば釣りをしうることはいとやすきこと。それなればついてまいり。ははー。はてさて、塩沢というところは良いところにございますな。あれあれ、あの雪をかむったひときわ高い山は何山でござる。あれか、あれは日本百名山の一つ秋畑山といってな、片織の女神が住むという山じゃ。あれが牧畑山にございますか。なるほど、女神が住むだけあってたおやかで美しい山でござる。そうであろう。この風情ある町並みが牧師通りにございますか。よう、特別節句の鈴木牧師にちなんだ通りじゃ。今日は塩沢節句祭りの日でな、多くの店が出たり、地酒や
おにぎりも振る舞われるそうじゃ。なるほど、それでこんなに人が多いのでございますな。いや私もその地酒やコシヒカリのおにぎりの振る舞いが食べとうござる。それにな、今頃の時間はステージでマス釣りとかいう面白い歌舞伎をやっておるそうじゃ。おお、歌舞伎にございますか。そうじゃ。その歌舞伎のな、歌舞伎をどなたは歌舞伎が好き？はい、大好きにございます。あの国宝も3度も見に行きました。3度も見たか。わしはまだ一度しか見てない。はい、ですのでそのマス釣りという歌舞伎もぜひ見てみたいものでございます。そうじゃの。それなれば釣りの帰りに寄るとしようか。それがようございます。もはや魚野川でござる。これが魚野川でござるか。なんとも立派な川にございますな。ここらで釣るといたそう。ははまず釣りというものは餌の付け方が肝心でござる。なるほど、餌の付け方が肝心でござるか。餌をつけたればこれを水の中に入れればよいのでござるが、とかく名人というものは手こつきが異なるものでござる。なるほど、手こつきが異なるものでござるか。よいか。こうじゃとやるのは素人。名人はまず竿を立てる。おもむろに後ろに引く。勢いよくピューッと投げる。これが名人の極意じなるほど、名人の極意でござるか。ゃ。さよう。それなれば本格的にやるぞよ。そなたも真似をするがよい。はまず竿を立てる。後ろに引く。勢いよくピューッと投げる。ほれほれ、遠くへ飛んだであろう。お、はい、確かに遠くに飛びましたが、糸も餌も見えませぬ。何、見えぬ？それなればあまり勢いが良いじゃによって一宮の方まで飛んでいったのであろう。あれあれ、この松の枝に引っかかっております。何、松？はい。これは悪い知らせじゃ。なぜ悪い知らせでございますか？そなたは歌舞伎が好きだと言ったな。はい、大好きです。それなれば菅原伝授手習い鏡寺子屋を知っておるか？知っておるどころか一番好きな演目でございます。それなればなぜ縁起が悪いかわかるであろう。ほう？松王のセリフにあるではないか。松王のセリフ、まだわかりませぬ。そ
それなればそこの場所を声色でやってみてはどうか。承知いたしました。待ってやした。少女様には我が少年を見込みたまい。何とて松は釣れなかろうぞとの本歌を世上の人は聞き違え、松は釣れない釣れないと世上の口に。播磨屋、水量あれや武部氏、せがれがなくばいつまでも人でなしよと言われんに、持つべきものは音羽屋、子でござるての。やいややいや、そなたの松王は大したものじゃのう。ありがとうございまする。お、なるほど。松は釣れない釣れない。確かに釣りにとっては縁起が悪うございます。そうじゃのう。まあそれにめげずまた釣るといたそう。はい。よいか。ゆう、ほれほれ、今度はうまくいった。うまくいきました。おびただしい数の魚が来ております。魚の側におびただしい数の魚。おお、今日は天気がいいのでものすごい数の魚が揃っておるの。はい。ありがたいことじゃのう。お、引くか引くか。引きました引きました。それ。失敗でござるか。いやいや、失敗ではない。ただいまの魚はマスではないじゃによってわざと餌を戻したのじゃ。ほれ、ここに餌があるではないか。すべからく名人というものは狙った獲物ばかりを釣るものじゃ。なるほど。さすが名人でござる。それなればまたやるぞえ。ひゅそろそろ魚が来る頃じゃ。来ました来ました。生きのいい魚が来ました。なんとおお、無立な神社の信楽太郎に似た魚じゃの。ご中心ご中心。して様子はなんとなんと。三ぞ須藤の戦い。時政公の計略のごとく佐々木四郎左衛門高綱が我が子を取られし
敗でござるか。いやいや、失敗ではない。ただいまのは生きのいい育ち盛りの魚ゆえ、わざと餌を食わせたのじゃ。なるほど、さすが名人でござる。それなればまたやるぞえ。ピュー。来ました来ました。また刀を持った魚が2匹も来ました。引きました。それ。これも失敗でござるか。いやいや、失敗ではない。今の魚も将来が楽しみな魚ゆえ、たっぷりと餌を食わせた。なるほど、さすが名人でござる。それなればまたやるぞえ。あ、ピュー。そろそろマスが来るはずじゃ。来ました来ました。きれいなマスが来ました。何マスであろう。はて、ニジマス？いや、ヒメマス？おお、どちらかのう。優雅な舞でございましたのう。桜マスじゃな。はい、間違いありませぬ。見渡す限り桜
先にも泳ぎが美しいゆえご祝儀に餌を取らせた。ご祝儀。さすが名人でござるな。それなればまたやるぞえ。ピュー。今度は大物の魚が来るはずじゃ。来ました来ました。大物の魚が来ました。魚ばかりではないか。誰でございますか。塩沢歌舞伎がいろいろお世話になっている魚たちじゃ。なるほど。それでは一匹ずつ名乗ってもらおうではないか。それがようございます。賊との討論日本誰も島に育ってその名せ弁天小僧菊之助おだめがたりの忠信利平その名も赤星十三郎念仏儀礼だ南郷力丸やかっこいいよお食うか食うか食いました食いました。それいやはや本人が松のたたりか調子が出ない。ここらで一服
としよう。そういたしましょう。それなればその間その釣り竿を私に貸してはくださらぬと。おうやれやれ、勝手にやるがよい。まず餌をつけたれば竿を立てる、後ろに引く、勢いよくピュー。失敗でござる。いえいえ、これからが本番でござる。竿を立てる、おもむろに後ろに引く、勢いよくピュー。いや、向こうから来るわ。エロかわいい女子ではないか。なるほど、美しい女子でござる。胸元の膨らみといい、悩ましい腰つきといい、まるで小野の小町か。楊貴妃のようでござる。マスを釣るのはもうやめて、あっちの釣りへと参ろうか。竿を貸せ、竿を貸せ。わしは本当はこっちの釣りの方が得意なんじゃ。はいはい、釣りましょう、釣りましょう。釣るぞ釣るぞ。はい、よいか。はい。ピュー。お、かかったか、かかったか。かかりました、かかりました。はい。はい。では一緒に手を貸せ、手を貸せ。はい。それ、それ、それ。釣れたか、釣れたか。釣れました、釣れました。大そうなものが釣れました。竿を持て、竿を持て。これこれ、そのように恥ずかしいことはない。まずはごめんぞ。この我が妻。なんとまあ、我が女房どもではないか。なんと奥様でございましたか。腹の立つ、腹の立つ。お、これだ。はい。いやはや、今日だ。マスを釣りに参ったなれど、釣れた獲物はマスではなくて臼であったか。いや何ブース。ブスとは誰のことじゃ。いや間違いでござる。違う間違いでよくござる。見れば可愛いで美人でござる。やるまいぞ、やるまいぞ。お許しなされ、お許しなされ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 。お許しなされ、お許しなされ。お許しなされ、お許しなされ。やる
まいぞ、やるまいぞ。塩沢歌舞伎、なんとかこうみんなで頑張って、楽しい、地芝居の世界を続けていきたいと思いますので、今後とも、ご支援、それから、ご鞭撻のほどよろしくお願いいたします。最後に、恒例といたしまして、3本締めで締めていきたいと思いますので、皆さんどうぞご唱和ください。よろしくお願いします。それではご列席の皆様方のご健勝、ご多幸、それから節句祭りおよび塩沢歌舞伎がますます発展するように記念いたしまして3本締めをいたします。ご唱和ください。いいよー。本日はどうもありがとうございました。白波五人男魚でございます。大きな拍手をお願いいたします。日本大右衛門田村喜一、塩沢地区まちづくり協議会、事務局やっております。よろしくお願いします。今日のお芝居、ご自分で点数をつけるとしたら何点でしょう？皆さんのおかげで300点くれたいと思います。その通りですね。ありがとうございます。はい、私清水明と申します。モノマネはできません。私のいるところは石内地区まちづくり協議会ということで、今日の歌舞伎保存会の皆さんの主力メンバーというのは石内地区にある大沢という集落に皆さんいらっしゃるんですね。子どもたちは石内小学校の出身ということですが、もっともっとこうよそからも気楽に参加していただけるようにということで、こうやって恥をかきに参りました。原信義平を演じさせていただきました中之島地区まちづくり協議会の三井光一といいます。とても実は緊張しまして、2回でいいところ5回毎日皆勤賞で練習をしたんですね。素晴らしい。はい。なんですけど皆様いかがだったでしょうか。素晴らしいですよね。ありがとうございます。はい、赤星十三郎をやらせていただきました塩沢区区長の金子宗男と申します。本日はありがとうございました。区長ありがとうございます。参加させていただくたびに練習も含めて、いやすごいなと、さっき太田会長もおっしゃってましたけど、これを続けていけてることがやっぱりすごいなと思いまして、南郷力丸を演じさせていただきました、新潟県南魚沼地域振興局、地域振興グループで、地域づくりサポートチームを、うちの局の若い者と一緒にですねやらせてもらっている石川と申します。体の使い方とかそういうのが非常に難しいなと感じる一方で、学ぶことがいっぱいあるなと、例えば背筋の伸ばし方、人への見せ方、そういったものを、こういろいろ教えていただいて、これからの活動のためになったなと思います。意外にいっぱい落ちますよ。はい、足元見てください。足元いっぱいあるよ。どんどん巻いてますよ。さあね。はい、向こうにもそうね。はい、そうね。お餅はもちろん美味しいお菓子。カゴに山盛りになるけど。